こんにちは、イメージコンサルタントの二上由美子です。本日はこちらラグナムーンさんのプレスルームにお邪魔しております。本日と明日、2回にわたりまして、骨格タイプ別似合うお呼ばれドレスをご紹介したいと思います。このチャンネルは骨格診断を作った私二上由美子が、女性は誰でもいつからでも美しくなれるをコンセプトに、メイクやファッションなどトータルで美しくなれる情報を発信しています。今回はとっても素敵なドレスがたくさん出てきますので、ぜひ最後までご覧になってください。それでは早速参りましょう。本日は、骨格タイプ別似合うお呼ばれドレスということで、結婚式にお呼ばれした時とか、パーティーにお招きいただいた時に着ていけるこの素敵なドレスをご紹介したいと思います。ということで、ラグナムーンさんのスタッフの皆様に骨格タイプ別のドレスを着ていただいています。やっぱり素敵ですねすごく華やか。あと変にコンサバじゃないので、結婚式パーティー以外にもちょっとこう張り切っていく素敵なレストランとかね、そういう時でも着ていけるようなドレスもあっていいですよね。皆さんのそれぞれのタイプの良さがこう強調されるなと思ってドレスこそ骨格タイプで選ぶといいんじゃないかなと私改めてすごく思いました。では早速ストレートタイプのドレスから詳しくご紹介していきたいと思います。スタッフ薄井です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。薄井さんはやっぱりでもパッと見てわかると思うんですが、重心がキュッと高いです。あと先端に向かって細くなっていくようなねシルエットというのも特徴かなと思います。あとですね、ストレートの方はやっぱり体つきがゴージャスなので、ドレスはシンプルでも華やかさがしっかりあるというところがまあ特徴です。でこちらはそんなにシンプルかというと、このあたり装飾もたくさんあるんですけれども、あんまりこうごちゃごちゃというよりはもうシャキッとした感じのドレスかなと思います。でパンツドレス最近人気ですよね。そうですね、若い方からもすごく人気のあるのがパンツドレスです ね。かっこいいですね。センタープレスがパーッと入っていて、綺麗な素材感で、本当はねこういうところが立体感がない方がいいのがストレートさんなんですが、もうこれだけ広い面積でフラットな、素材感、そして、すっきりしたこうビシセタイプだったりしているので、このくらいは装飾があってもご覧の通り何の問題もなくとっても華やかです。やっぱりストレートの方はこう髪をアップにするとよりすっきり似合いますね。ありがとうございます、はい、やっぱり私もその上半身にデザインがあるものを苦手意識はあったんですけども、うん、ここら辺から下はすっきりしてるので、割と自分にフィットはしているなっていう。そうなんですよね、思いますね。このちゃんとこうメリハリのここはキュッと小さいんだよっていうところが表に出ていると、ここに装飾足し算があっても結構大丈夫なんですよ。でこちら他の色もあるんですよね。はい、今ブラックを私が着ているんですけれども、もう一つこちらのベージュのお色があって、どちらかというとこちらの方がこう女性らしく優しい印象にもなるかなと思います、はい、どちらもゴージャスですが、またタイプが違うゴージャスさ、ね、そうですね、はい、続いてウェーブのドレスを見ていきたいと思います。スタッフの中山です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あのウェーブの体のしなやかさを強調するドレスですね。ウェーブの方はこのシースルーを着るとなぜか体がよりほっそりして見えるという不思議な現象が起こりますあとですね、ちょっと高い位置に実はこうウエストの切り替えのものが入ってるんですよね、はい、それもウェーブの方のスタイルをよりよく見せてくれる効果があります。どうですかご自身で着て。そうですね、着てみた時に私結構下半身が気になるんですけど、うん、全然 A ラインで全然、はい、シルエット気にせず着れるので、うん、そこがいいなと思いました。ここにこう違うレースですかねが入っていて、結構縦のラインも作ってくれているんですよね。あの全体的に柄が入っていて、柄も切り替えがあって華やかさがありつつ縦のラインも作ってくれているので、よりスタイルアップして見えるかなと思います。こちらは他の色もあるんですよね、はい、まあ、黒って誰でも安心して着やすい色なのかなという気がするんですが、こちら
綺麗な色ですね。ブルベさんのピンクベージュというんでしょうかね。であちらのグリーンはどちらかというとイエベさんのグリーンになりますが、青み寄りなので、ブルベさんが来ても問題はないと。グリーンがイエベさんで、このベージュ系がブルベさんなので、好きだったら逆を着ても大丈夫な、ちょうどその色のチョイスになっているかなと思います。私個人的にこれを着たいなと、密かに思っていますお店でも一番人気のカラーです。そうなんですか、はい、色はモカの表記になります。モカの表記です、はいはい、続いてナチュラルのドレスを見ていきたいと思います。スタッフの藤井です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします、はい、パンツドレスはストレートの方もナチュラルの方も似合いますし、もちろんウェーブの方に似合うパンツドレスもあります。ただパンツドレスがすごくハマりやすいんですよ。ナチュラルの方ってこう体のフォルムが結構スタイリッシュなのでかっこいい感じのイメージが合うんですね。でもナチュラルさんだと結構意外と、ね、小柄で可愛いって感じの雰囲気の方でも意外とパンツドレス着るとなんか似合うねとか、そういう方も多いので、あの試着でね、ぜひね、あの試していただきたいかなと思います。結構シンプルなドレスかなと思うんですけれども、はい、ナチュラルの方はシンプルも似合うし、結構装飾が強いのも似合うし、どちらも似合います。でなんとなくこう気合入ってますっていうドレスよりもちょっとリラックス感ありますっていう、あんまりこう頑張りすぎてませんっていうデザインが似合うんですよ、うん、なのでこういうちょっとね、あのさらっとしたイメージのデザインというのがすごく似合う。でそこに存在感のあるアクセサリーとかを合わせていただくと、ナチュラルさんのかっこいいな、スタイリッシュだなっていう雰囲気がより強調されると思います。こちらの色は他にもあるんですよね。はい、はい、結構シックな色。黒はね、もうやっぱり誰でも安心して一枚持っておきたい色かなと思いますが、あちらの色は表記は何になるの？チャコールグレーになります。チャコールグレー、はい、少しだけ青みがかったグレーで華やかさがあるグレーなのかなという印象ですね。結構黒だとこう重たくなりがちというかっていう方で敬遠される方もいらっしゃるんですけども、うんうん、チャコールグレーくらいだと大人も選びやすいですし、ちょっとこなれ感もあるおしゃれなお色で選んでくださる方が多いかなと。あ、なるほど、思いますね。黒だと重いしっていう時にいいですね、はい、そういう色があると。ぜひ皆様には2着目のドレスに着替えていただきました。またさらに華やかで、そしてさらにこう骨格タイプに振り切ったデザインかなという印象です。まずストレートさんのドレス、はい、もう特徴的なのがここですね。レアトップですね、胸のところで、はい、その下はコルセットデザインでこうボディーライン、ストレートの方のメリハリがあるゴージャスなボディーラインを余すところなくこう表現できる素晴らしい、はい、もうストレートさんならではのお似合いなドレスだと思います。でよくウェディングドレスでもこのベアトップデザインって多いと思うんですけれども、ストレートの方は本当にこのベアトップでネックレスなしっていうね、その組み合わせが決まっちゃうのが結構ねストレートの方の特徴なんです。別に入れちゃダメってことはないんですが、他の骨格タイプの方とさすがになんか足したくなると思うんですけど、ストレートはこれでいけるっていうところがねありますね。着心地としてはどうですか？この何も型がないベアなので落ちてしまうお客様とか気になる方もいらっしゃるんですけども、うん、ストレートのスタッフは結構みんなしっかりと着れるっていうのがやっぱりストレートの強みでもあり、そうですねでも綺麗にこうちゃんと体に沿うので比較的落ちにくそうな感じはしますけどね。そうですね、うん、あとはしっかりとウエストマーク、うん、大きくベルトとかでマークがあるわけではないんですけども、うん、ちゃんとここにくびれラインが入ってるので、うん、しっかりとあの腰の位置をそうですね、はい、見せてくれてるので、私の今足が4割増しぐらいにはなってるかなと思いますこれねストレートさんにはぜひ着てほしいなっていうドレスなんですよね。ただちょっと今日ね1着目2着目パンツなので、はい、スカート派の方ももちろんねストレートの方いらっしゃると思うので、スカート派の方のドレスもあるんですよね。こちらですね、はい、こちらのドレスは結構着る人選ばない系なんですけれども、ストレートの方ももちろんすっきりと綺麗に、あと年齢幅も広く着ていただけるかなと思いますね。確かに鮮やかカラーもあるので、若い方20代前半から
10代の方にも楽しんでいただけるかなと思います、はい、あとこちらのドレスもカラーバリエーションあるんですよね。はい、グリーンとブラックです。これはまたいいバリエーションですねグリーンもおしゃれですね。結構あの年齢の上の方もこれくらいのグリーンだったら楽しめるようなお色かなと思いますね。すごくおしゃれな感じ。あともう安定の黒と、はい、女性らしさを表現するボルトーと、はい、こちらが12月の発売になるのでちょうどこうクリスマスとか、はい、ぜひ楽しんでいただけたらなと思います。こちらもパーティーに来ていきたいっていう感じのドレスですね続いてウェーブさんのドレスです。ウェーブの方のドレスの特徴はやはりこの繊細なドレスです。先ほどもまあ透け感があってレースもまあ結構繊細だったと思うんですが、こちらさらに細やかな印象ですね。高い位置にこの切り替えになるリボンが後ろで結ぶ感じになってるんですよね。すごく可愛い、はい、ありがとうございます。ウェーブの方の、あのしなやかさをより表現してくれるというところがスタイルアップとかウェーブさんの魅力を表現してくれるドレスかなと思います。着心地としてはどうですか？なんと着やすそうな印象。そうですね、すごい柔らかい素材なので、うん、着てみていいなと思いました。そうですね、首元もアクセサリーいらないですよね。こうレースがこの辺りもあるので、はい、カラーもあと他に2色ですね。グリーンだと可愛いっていう感じですが、黒だと大人っていう雰囲気ですね。ボルドーも大人っぽさと女性らしさと両方表現できるような、いいですね。なんか好みに合わせて雰囲気変わりますよね。雰囲気ね、だいぶ変わりますね。続いてナチュラルタイプに合うドレスです。ナチュラルの方の特徴として大きいレースです。あのウェーブの方のレースとはちょうど真逆の大胆だったり、あとこちらはそんなに立体感が多いわけではないんですが、立体感のあるレースというのもナチュラルの方は得意です。こちらもですね、透けていて繊細なようでいてナチュラルさんらしい風合いのある素材なんですよね。あとあの後ろに大きなリボンがあって、ね、これ可愛くないですか？ナチュラルの方って大きいリボンが得意ですからねあのちっちゃいリボンじゃなくて大きなリボンです、はい、着心地ってどんな感じですか？はい、生地感がしっかりしているので、うん、なんかラインをそこまでこう拾いすぎないというか、安心感。そうですね、安心感がすごくあるかなっていうのと、はい、さっきあのおっしゃってくださったレースがやっぱりこう繊細なレースのドレスがやっぱりこう多かったりするので、なんか珍しいラグナムーンでもあまりない、そうなんですね、ちょっと大柄のレースでちょっとこのジャガー通りで立体感の少しあるものはあまりないので、それが似合うナチュラルで良かったなと思いましたよかった、はい、こちらは色はまた雰囲気変わりますね。色が違う。ドレスって普通のお洋服より色ですごく印象変わるんですね。黒はやっぱりシックというか大人っぽい感じで、ブルーも綺麗ですね。ブルーも意外と落ち着いた印象かと私は思ってたんですけども、若い女性からすごく支持があるみたいで、はい、大人っぽく背伸びしたいけれども可愛らしさも欲しいみたいな方に受けているのかなと。後ろリボン可愛いそうなんですね、結構大人っぽいなと思ったら後ろ姿が可愛いって、はい、そのギャップも素敵ですね、はい。本日は、ラグナムーンさんのドレスを骨格タイプ別にご紹介いたしました。今日紹介されたドレス7デザインですよね、はい、の中でどれが一番好きだったか、コメント欄に投票していただきたいと思います。ぜひ自分の骨格タイプを知っている人は自分の骨格タイプ好きなドレスで、知らない方は知らない好きなドレスというような形で、コメント欄投票お願いできると嬉しいです。まだ自分の骨格タイプ知らないけど気になってきたという方はセルフ診断動画がありますので、そちらも概要欄にリンクを貼ります。ぜひそちらでセルフ診断もトライしてください。そして明日公開予定の動画ではドレスに、合うバッグ、靴、アクセサリーなどトータルコーディネートのご紹介もいたしますので、ぜひ明日もご覧になってください。こちらのドレスはもちろんあのラグナムーンさんの公式サイトから買えるんですよね？はい、こちらの今ご紹介したドレスに関しましては全国13店舗のラグナムーン店舗と公式オンラインストアランウェイチャンネル
ほか ZOZO タウンなどでもご購入いただけますので、概要欄に商品のリンクを貼っていただけるとのことで、はい、ありがとうございます。しっかり貼ります。そちらからぜひチェックしてみてください。私もランウェイチャンネルですね、はい、でこちらとこちらを買いました。そして最後に、私二神由美子のインスタグラムのアカウントもあります。こちらもリンクを貼るのでぜひフォローお願いいたします。二神社長、本日のコーディネートのポイントを教えてください。あ、今日はラグナムーンさんに来ているので、はい、ラグナムーンさんのニットとラグナムーンさんのスカートで合わせてきました。袖がね、かわいい。今日も素敵です。ありがとうございます。ありがとうございます。本日もご視聴ありがとうございました。こちらの動画が面白かった、参考になったと思っていただけましたら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。それでは明日も見てください。